始まりましたダンサートーク、ダンス大好き MC さやかです。よろしくお願いします。このチャンネルではですね、毎月ダンスに関わるゲストをお呼びし、その方の人生を振り返りながらですね、成功談、失敗談を発信し、若手のダンサーの子たちはぜひ参考に、そして結婚出産後の人生を悩んでいる方はいろんなダンサーのやり方をシェアしていただく場になれば嬉しいかなと思い続けてます。ダンス好きチャンネルです。ですのでね、ぜひ参考になったよ、面白かったよっていう人はチャンネル登録をして、グッドボタン、高評価、コメントもね、いろいろ書き込んでくれると嬉しいなと思いますので、よろしくお願いします。今日はですね、サムネイルにある通り、前回ね、愛さんのオーディションの告知動画も出しましたけれども、こちらのオーディション受けました。私も一次審査がですね、インスタグラム、自分が持っているインスタグラムにハッシュタグ AI ドリームツアーと書いて、そのハッシュタグをつけて、投稿するっていう一次審査、動画審査だったんですね。あの、私のインスタグラムも登録してくれてる人は、お、さやか挑戦しとんなっていうのはね、分かってたと思うんですけれども、今回はその一次の結果が1月31日までに合格した方のみ電話かメールで返信いたしますっていうのが一次審査の合格発表でしたね。その連絡が来たのかどうかっていうことですね、この場でちょっと発表したいと思います。結果発表、さやかは今回一次審査に不合格となりました。ダメです、ダメだったんです。連絡がだから、あの G メールでね、こう待ってたんですよね。 G メールのページを開いて、1月31日の23時59分日付またいで、2月1日になるまでこうメールをね、 G メールを更新して連絡けえへんか思って待ってたけど、来ませんでしたということで、もう不合格だったんでございます。ということは、下克上さん間違ってませんか、ちょっとさやか、あれさやかちゃんのダンス良かったけどなみたいな、あれみたいな、あ、合格の連絡し忘れてるみたいなことはないですか、大丈夫ですか、間違いじゃございませんでしょうか。不合格ということでですね、あかんかったけどもね、皆さん見ました、他の方のハッシュタグ AI ドリームツアーがついた他の方のダンス見ました、うまい、みんなうまいよね、びっくりした、もう上手すぎてみんなが、これは厳しい戦いと思ったよそりゃまあでも、あの、挑戦できたことはね、すごい楽しかったですし、まあ、あの、ちょっとね、1月はだから愛さんのために、ヒップホップ強化月間と思ったんで、あの、いつもね、去年とか結構クラシックバレエのクラスに、あの、週1で通ったりしてたんですけど、まあ、そのクラシックバレエを1月はなるべくヒップホップの先生に行ったりとか、スイッチしてね、行ったりして、ちょっとヒップホップ練習してたんですけど、あかんかったどすね。あかんかったどす。しゃあない。これはしゃあない。でもね、なんか嬉しいことにね、アイさんからハートマークが、いいねがね、来てました。アイさん、ありがとうございます。そう、ありがたいことに、アイさんはね、あの、見たよっていうことだと思うんですけど、いいねをくれてたので、もう、それだけでも私はもう嬉しい。嬉しい、アイさん、ありがとうございます。ね、あかんかったけども、だからステージ側のダンサーとしては参加できませんけれども、ライブ自体はほんまに見に行きたかったので、素直に。なので、もうチケットね、すでに抽選応募してます。はい。当たるかはわかりませんけど、あの、当たったらいいなと思っても、ライブツアーのチケット申し込んでます。なのでね、あの、お客さん側として、あの、見に行くっていう参加の仕方で、愛さんのこのドリームツアーは参加できたら嬉しいなと思っております。だってさ、今回ダンサーオーディションでダンサーも出るということですから、目で見ても楽しいライブなのは間違いないので、もう絶対生で見に行きたいとは思っております。ということで、いや、オーディション難しいね。こんなさ、もうアホほどオーディション受けてきた人でもやっぱあかんかったわね。みんな上手くてびっくりした。年明けてからね、愛さんのオーディションが初めて、初オーディションだったんですけども、去年のね、12月にも実は私バックダンサーオーディション受けてまして、遠山美玲ちゃんっていうね、あの若手のシンガーの子の、
爆ダンサーオーディション受けたんです。なんかねイベントにその、まあ、ワンマンじゃなかったんですけど何人か出るアーティストさんの中の一人にミレイちゃんが行って、でミレイちゃんがね 新曲を出したのでその新曲のダンサーさんの募集ということでやってたのを受けに行ったんですよ。でそれもねまあ不合格だったんです。受けに行ったけどあかんくって日ごとにみんな年下で、まあ、16歳から高校生から受けられるオーディションだったので、まあ、本当に若くてねびっくりこきました。何々18歳ですみたいな、22歳ですよろしくお願いしますみたいな感じやわ。え、ちょっと待って、この流れで私渡辺さやか34歳ですって言わなあかんやつやと思って、やっぱと思って、おらんかって、その34歳っていう年齢の人が、おらんくて、みたいな。しかも多分おそらく2人の子供がいて、このオーディション会場に来てるやつって、私しかおらんやろな、みたいな雰囲気のね、そうだったんですよ。サンリオピューロランドだったりとか、ディズニーとか、こうテーマパークのね、オーディションとかもちょっと、ね、トライしようと思いますよ。挑戦できるものがあるなら今年はね挑戦してみたいなと思ってますのでね、そちらもどうだったのかっていうのもまた YouTube の方でね、お答えできたらなと思います。はい、まあ愛さんの結果はそんな感じでございました。今回、応援してくれた方ありがとうございます。あのマイペースにですね、ダンスは大好きなので落ちたとて一生ダンスを踊ってると思うので挑戦していったり、ダンスを続けていこうと思っております。はい、もう終わります。はい、最後までご視聴ありがとうございました。みんなもオーディション落ちてもくじけずに頑張ろう。